こんにちは。工事始めから攻略、パート3です。で、いきなり釣りですか？ちょっと村のお姉さんからの依頼でな。よーし刺身ゲット。美味しそうな名前ですよね。釣りもそこそこに、前回言ってた装備更新の時間だ。裏でランポスとクックのギルクへ行ってきました。クックの技クラウト半分くらい持ってかれて、すごく強かったです。探索ってだいぶステータス抑えめなんですね。ほい、一旦ここまで。攻撃力アップ賞がついて、防御力もレザーの10倍くらいになりました。頭はそのままだけど、ここはもうちょっと先に更新するよ。じゃ、とりあえずマイセット登録と、攻撃力アップ賞は倍率プラス10。この辺りの武器は100前後なので、これだけで火力 10% アップです。序盤の定番スキルだね。それじゃあこいつで、緊急クエのケチャワチャに挑もう。よーし、やってくぜ。遺跡フェイゲンの汎用 BGM 初めてですね。MH4 のフィールド曲って割とおとなしい印象なんだけど、ここのは入りが特徴的で耳に残るよな。ケチャワチャの曲なんですよね。落ち着きないやつだからアップテンポは似合ってるね。そんなケチャワチャですけど、難易度的にはどうですか？先に出たクックの方が難しいと思うな。フィールドを立体的に使ってて、戦いづらそうですが、全体的に肉質が柔らかいのがでかいかな。クックは黄色ゲージ普通に弾いてきますしね。地形的にも、ノリとかツタヤラレが狙えるしね。こういう2層に分かれたマップは、MH4 の特徴でもありますしね。その辺のチュートリアル的な役割だろうね。上下を行ったり来たりするので、追いかけるのがちょい面倒です。追いかけたら、入れ違いになったりね。ただ、基本的には上で戦うのが良さそう。スタジオでひるませると、貫通して下に降りてくれます。そこで乗り狙えるしな。なお、モンスターが落ちた穴は、何事もなくその後修復されます。自然の再生力を見くびってはいけない。そう言ってたらハマりましたね。いいね。そのまま乗りに移行したい。いい感じです。サブタゲが乗り達成だったと思うんで、ちょうどいいや。油断すると振り落とされるので、慎重にお願いしますよ。よほど暴れなければ大丈夫でしょ。よしよし。ナイスです。このままスタンまで取れば、体力はほとんど残らないだろうな。序盤は、ノリからのスタンコンボが狙えるとかなり強いですね。乗り成功自体も固定ダメージ入るからね。我ながらいいループだ。エリア移動して、多分もう虫の息です。あんな飛び回られると厄介だから、このエリアで仕留めたいな。今の兆候で終わらないですか？体が横に細いから、瓶が全部当たらなかったかな。あ、終わった。あと少しだったんですね。よしよし、寝床に逃さなかったのはいいぞ。ケチャワチャは水属性の武器が作れますが、チャークはあまり縁がありません。戻ったよ。竜神商人が団に加わって、交易とか素材交換が解禁されました。これかなり重要。キノコとか消費アイテムを増殖できるぞ。素材交換は、本作に未登場のモンスターの素材だけ入手できて、武具を作ることができます。この方式いいよね。復活しないかな。モンスターが1体できるまで、1年以上かかるみたいですしね。よーし、そしたら殴り村に行くぞ。長めのムービー入ります。ここ一番好きだわ。
はい、100点。このみんなで冒険してる感、たまりません。ただ殴り村は、イメージとちょっと違うみたいね。溶岩の流れる村ということでしたが、とりあえず話を聞いてみましょう。なぜか溶岩が止まった上に、採掘にも行けなくなったと。溶岩は原因不明ですが、採掘は鉄かぶらが原因らしいです。とりあえずカエル退治と行くか。村がこんなんじゃ、船を作るどころじゃないですしね。よーし、鉄かぶら行こう。指定洞窟という新フィールドです。遺跡平原とはだいぶ雰囲気違うね。カエルとか、ジメジメしたのがいそうですね。ちょいと素材を取りながら向かうか。鉄かぶらは、確か最下層が初期位置のはずです。ここ回るのも久々だ。マカライトうまうま。序盤のマカライトは大事です。しれっと防具に要求されたりするしな。さ、この先のはずだ。序盤の強敵、頑張りましょう。よーし、採掘場を取り返すぞ。ここら辺から攻撃力も上がってくるので、初期防具だと厳しくなってきます。鉄かぶらは結構序盤の壁かもね。肉質はまだ柔らかめですけど、硬いとこは硬いですしね。岩を加えて頭を固くしたり、連続攻撃もしてくるから。慣れないと攻撃チャンスも作りづらいしね。基本は後ろ足を攻撃して、こかしたら頭に攻撃でいいと思います。振り向きは案外ゆっくりだから、後ろにいれば基本安全だね。後ろ足は破壊報酬もありますしね。ここは方向を GP 根出していく。硬い尻尾に当たっちゃいましたね。尻尾は特定の攻防の後に白くなって肉質が柔らかくなるんだけど、どういう原理で柔らかくなるのか不明だよ。ゲーム的にはメリハリつけたかったんですかね。何をもって白くなってるのかもよくわからんしな。あ、これは飛びかかり2回から突進後に止まるの確定ね。ここは頭をしっかり狙っていきましょう。サブタゲはあの破壊だったかな。肉質は頭と牙で分かれていて、牙がちょっぴり固めです。スタンチはどっち殴ってもたまるよ。
GP も当ててるし、そろそろスタンしそうですね。GP の蓄積もバカにならないからね。お、来た来た。いいですね。フィンも潤沢だし、フルコンボいけそうです。切れ味ここで落ちたが、まあしゃあなしだな。頭のズレを考慮して調子締め。綺麗に決まりました。OK。もうだいぶ削れたでしょ。お、2回目のダウンです。やっぱ、根質当ててるとすぐだな。お疲れ様でした。これで、ラグリ村も元気になるといいんだが。早く戻って様子を見ましょう。戻ったら、全体的に元気になってた。まだ溶岩は止まってますが、とりあえずみんな無気力から脱したようです。この状態で船作れるのかな、村長に聞いてみよう。村長、かなり重要な情報を持ってたな。品戸村というところに、団長が持つアイテムのヒントがあるそうです。ただ、船を作るには、やはり溶岩が必要なようだ。溶岩が止まった原因は探してもらうとして、まず加工担当の頼みを聞きに行きますか。あと地味に、発掘防具の研磨がここで解禁されたよ。今はろくな発掘を持ってませんが、いずれお世話になるかも。加工屋の依頼はゲリョスの修行だった。あと雑貨屋から5石をもらいました。オートガードか。まあ、ないよりマシかな。ゲリョスって聞くと、中盤に差し掛かった感があるな。毒や閃光を使ったり、対処しないといけない行動が増えますね。よし、それじゃあ、こいつをパート3の締めにしよう。船作りのため、頑張っていきましょう。飛んだり跳ねたり、元気なやつだぜ。毒が厄介ではありますが、肉質自体は柔らかいです。まずは、サブタゲでもある頭破壊を目指したいな。閃光も面倒ですしね。あと、ゲリョスの頭破壊は報酬的にも重要だからな。毒会長の頭は、レア寄りの素材でありながら、要求数が多いイメージあります。過去作は、剥ぎ取り 1% のみとかあったから、今作はだいぶ緩和されたけどね。頭破壊で 30% ですか。十分狙える確率ではありますね。ゲリョス装備は、あまり邪悪に縁がないんだけど、素材交換で使う予定があるんだよね。じゃあしっかり壊していかないとですね。MH 号になって、頭の肉質がかなり緩和されたから、スタン取ればすぐ壊せるだろう。昔は切断に強くて、打撃だけ弱点だったんですよね。モンハンドスでベノムモンスター作るの苦労したな。懐かしい。爆破が出るまでは、毒武器って汎用属性の象徴でしたから。ゲリョス武器も印象深いものが多いです。結構序盤から性能に恵まれてるよね。お、スタン来たな。チャンスです。ここでしっかり壊しきりましょう。頭小ぶりだから、外さないように。
ケー。あとは、柔らかい腹や尻尾を切っていきましょう。どりゃい。その後すぐエリア移動。疲れてんな。競争エキス持ってても疲れるんですね。お、やったか。お決まりのやつ、ありがとうございます。これはまだ生きてるので、尻尾を八つ咲きにしておくよ。なんと、この最中に剥ぎ取りもできます。内臓器官である毒袋も剥ぎ取れるんだけど、さすがに体張りすぎでは？どう考えても起きた方が安全だと思いますね。ただこの起き上がり、めちゃくちゃ威力高いから注意ね。実際に不意をつかれた時、人間の防御って薄くなるんですかね？実験するにも難しそうだよね。終わりました。足引きずってた、仕留めきれてよかったな。これで、船作りの一歩になりますね。ゲルスの皮を使えば、耐水性は上がりそうだな。火事が起きたらアウトですが。あ、ライトクリスタルです。これはラッキー。おお、しっかり頭も出てんじゃん。いいですね。30% って沼ってもおかしくない確率ですから。なんかいきなり怒られた。この方々には次回触れます。一旦、ブグでも見に行くか。ポイズンタバルジン。4発売時、回はこれ1本とまで言われた伝説の名剣だ。実際、性能としてはかなり優秀です。これも作っときたいな。少しずつ攻略の幅が広がってる感じがしますね。はい、パート3はここまで。徐々に敵も強くなってきたり、ストーリーでは次の目的地も見えてきました。早く溶岩が復活した殴り村が見たいね。今回もご視聴ありがとうございました。ほいじゃ、次の動画で。またね。